心配したぞ。俺と一緒に帰ろう。今までの僕の仕事だったけど、あんたあの時の。じゃあ早く手術すればいいじゃないですか。獣医なんでしょう。知りたいんですか。クロのおかげなのよ。私が今生きてるのは。クロを助けてあげて。お前さんのおかげでこの部屋はあったかかったでな。4800人の青春を共に生きたクロの真実の物語。一生懸命生きたんだあいつは。クロ、涙の数だけ思い出はきらめく。さよならクロ。